メリーアンドリーです。イエーイ。詩を読んだり楽器を鳴らしたりしてます。いろんなのを持ってきたんですけど、さてさて何をしましょうかね。自作の詩を読みましょうかね。東京には鉄道という名の川が流れている。笹塚、幡ヶ谷、初台、たった3駅しか存在しない京王新線という名の川、新宿から明大前へ至るわずかな区間に人知れず存在する駅、駅を中心に広がりを見せる街、高架に蓋をされた町、見上げても空の見えない町、町の不思議に誘われて少し歩いてみることにした。夏至を過ぎ7月を目前に控えた東京の町は静まっていた。アスファルトが濡れていて、どうやら一雨あったらしい。それで今日はもうしまいと、日曜の夕暮れに出歩く人の影も少ない。曇天から至る宵の口は世界から色彩を差し引いてみせる。さながらモノクローム写真に溶け込むように私は道に迷う。右手には新宿のビル群、航空障害灯の赤い点滅、目の前には赤信号、車のテールランプ、色彩を描いた世界に息づく灯火、店じまいを始めるロードサイドのサイクルショップ、サミットから手をつないで出てくる30代ぐらいのカップル、小汚い中華料理屋を満席にする野球のユニフォーム姿の親父、コンビニの灰皿の前でモンスターハンターについて語り合う大学生、タクシーを止める女、今日の出演者を書いた看板を外に出すくわえたばこの男、そこに集うギターケースを抱えた親父、人気のないラーメン屋で漫画本を片手に麺をすする男、チワワの毛を刈るトリマーの女、家々の窓に灯る明かり、その一つ一つに宿る人生、それもやがて夜の闇と夜の輝きの中に失われ、気がつけば中野駅だった。すべては行き過ぎる人生のシーンだ。そして世界は明日終わっても構わないくらい、あまりにも何気なくそこにあり続ける。ジェットストリーム、ジェットストリーム、ジェットストリーム、ジェットストリーム。遠い地平線が消えて深々とした夜の闇に心を休めるとき、遥か雲海の上を音もなく流れ去る気流は、絶え間ない宇宙の営みを告げています。満天の星をいただく果てしない光の海を、豊かに流れゆく
風に心を開けば、きらめく星座の物語も聞こえてくる。夜のしじまのなんと饒舌なことでしょうか。光と影の境に消えていった遥かな地平線もまぶたに浮かんでまいります。あと5分くらいあるんで、ギンズバーグの詩を読みたいと思います。アレン・ギンズバーグ詩集吠えるよりモーラック。頭蓋骨を叩き割って脳みそとイマジネーションを食っている。あのセメントとアルミニウムのスフィンクスは何か。モーラックよ、孤独よ、汚物よ、醜悪よ、ゴミ箱と手に入れることができないドルよ。階段の下でギャーギャー騒いでいる子供たちよ。軍隊ですすり泣いている少年たちよ。公園でしゃくり上げている年寄りどもよ。モーラック、モーラックよ、モーラックの悪夢よ、愛のないモーラックよ、精神のモーラックよ、モーラック、過酷な裁判官よ、モーラック、不可解な監獄よ、モーラック、死の骨十字、魂の抜けた監獄、悲しみの議会よ。モーラックの建物は審判である。モーラック、戦争の巨大な石よ。モーラック、人を仰天させる政府よ。モーラックの精神は単なる機械である。モーラックの血は流通するドルである。モーラックの指は10個の軍団である。モーラックの胸は人食い人種のダイナモである。モーラックの耳は煙の立っている墓である。モーラックの目はブラインドのりた一線の窓。モーラックのスカイクレーパーは永遠のエフバのごとく長い通りに立っている。
モーラックの工場は霧の中で夢見、そしてしゃがれ声を出している。モーラックの煙突とアンテナは都市の王冠である。モーラックの愛は永遠のオイルである、石である。モーラックの魂は電力である、銀行である。モーラックの貧困は天才的な幽霊である。モーラックの運命はセックスのない水素の雲である。モーラックの名は精神である。僕は一人ぼっちで座っている。モーラックよ、僕は天使のことを夢見ている。モーラックよ、モーラックの狂気よ、モーラックでの同性愛よ、モーラックの愛の欠品と男性欠品よ。モーラック、それは早くから僕の魂の中に入り込んできた。モーラックの中で僕は肉体のない意識である。自然の気絶を奪い僕を驚かせたモーラックよ、モーラックは僕を捨てる。モーラックで目を覚ませ、空から流れてくる光よ。モーラック、モーラックよ、ロボットのアパートメントよ、見えない郊外よ、骸骨の宝箱よ、盲目の都市よ、悪魔的な工業よ、幽霊民族よ、無敵の精神病院だ、花崗岩のペニスよ、怪物の爆弾よ。彼らはモーラックを天国に持ち上げて背中を痛めた。ペイブメント、木々、ラジオ、重さよ、ビジョンよ、前兆よ、幻覚よ、奇跡よ、気絶よ、アメリカという川へ流れ去った夢よ、憧れよ、啓蒙よ、宗教よ。お前、感受性の庭すべて牛のクソにまみれている。全人突破である。川を渡れ、無知と十字架だ。洪水に流された、麻薬の酔い、主権祭だ、絶望だ。10歳の動物のギャーギャーという声だ。自殺だ、精神よ、新しい愛よ、ひちがいじみた世代よ。時の岩の上に落ちてしまえ。川の中に実に純粋な笑い声よ。彼らはそれらのすべてを見たのである。野生的な瞳よ、神聖な叫び声よ、彼らはさよならを言う。彼らは屋根から孤独へと飛び降りる。次々と花々を携え、川へ、町へ飛び降りる。以上、メリアンドリーでした。ありがとうございます。